カワポンです。上記対角の共通テスト利用方式のポーターになります。3強化方式の数字で、河合塾の枯渇減災の数字になります。ボーダーが 85% 以上の高めのところを赤枠、70% 台のところを青枠にしています。赤枠を見ていくと、文学部では比較科のみが該当しています。法学部が法律学科が該当し、レベルが高めとなります。総合人間科学部では、心理学科と社会学科が高めになります。経済学部では、経営学科の方が高めになります。総合グローバル学部も 85% でした。理工学部では、すべて 85% 以上と高めのポーターとなります。ポーターが低めの青枠は4箇所存在しています。参考にしてください。ありがとうございました。